めか。20%しか。チーズ太郎。それね、酒のつまみ。酒飲まんのにやろ。そうやろ。持ってきてない。そう、なんていうの。そうね、渡辺家もそうね。イカそうめんとかね。イカの先イカとかね、そういうのをね、なぜかこういう場に持ってきて。定番よ。すごい綺麗、すごいよく見えるじゃん。ありがとう。まずにこれどこ行くの？いいね。ちょうどあったけん。どこ行くの？使う。あっちの花みたいが言ってないです。宝塚行った。宝塚歌劇団の真横に。もう真上に上がる。ほら、おお、めっちゃ綺麗。大丈夫。